ちの連帯し、辺野古新基地建設反対、そして普天間基地の早期無条件返還の声をさらにもっと大きく広げて国を動かそうではありませんか。続きまして、駆けつけてくださいました国会議員の方々が多数います。各政党を代表して到着順にご挨拶をいただきます。まずは日本共産党を代表して山下参議院議員お願いします。こんばんは。日本共産党副委員長の参議院議員山下芳樹でございます。雨の中たくさんお集まりいただいてありがとうございます。国会論戦を通じて安倍政治のひどさが日に日に浮き彫りになっております。私は安倍政治の特徴は、自分に都合のいいことは大宣伝するけども、都合の悪いことは隠したり平気で嘘をついたりする政治だと思います。その典型が統計不正ではないでしょうか。去年の6月に働く人の実質賃金が21年ぶりに大きな伸びを示したアベノミクスの効果だと大宣伝しましたけども、実はこの数字は統計不正による上げ底の数字だったということが明らかになりました。私たち野党が専門家の協力も得てしっかり試算をしましたら、昨年1年間の実質賃金の伸びは逆にマイナスだったということも明らかになったんです。ところが政府はこの数字を出せと迫っても未だに出そうとしません。出したらアベノミクスが失敗だったということが明らかになるからです。そして専門家がこんなことをやるはずがない、安倍政権から圧力があったのではないか、この疑惑も今浮上しております。野党バッチリスクランクで徹底的な真相究明頑張りますので、応援よろしくお願いいたします。都合の悪いことを隠す政治は沖縄にも現れています。昨年9月の県知事選挙、辺野古新基地建設反対の玉城デニーさんが安倍官邸丸が会の相手候補に8万票の大差をつけて圧勝いたしました。本来なら参りました辺野古は諦めますとなるのが当然ではないでしょうか。ところが口では沖縄県民の心に寄り添うと安倍首相を言いながら、今土砂を次々投入しております。言語道断の暴挙と言わなければなりません。しかし工事を完成させる展望は彼らには全くありません。大浦湾の深さ30メートルの海底に厚さ60メートルものマヨネーズ並みの超軟弱地盤が存在することが明らかになりました。大規模な地盤改良工事をやらなければ埋め立てはできません。許せないのは政府はそれを3年も前から把握していたということです。沖縄の赤嶺政権議員が3年間も県民に隠していたとは許せない、こう追及いたしましたら、岩屋防衛大臣は隠していたのではありません、確かめていたんです、こう言ったそうです。とんでもありません、世間ではそれを隠したというんではないでしょうか。皆さん、しかし工事の展望はありません。地盤改良には先ほど石橋さんからお話があった砂食いを、太さ2メートルの砂食いを深さ90メートルまで7万7000本打ち込まなければなりません。砂は東京ドーム5杯分必要だと言われております。沖縄では取れません。そんな大規模な工事を会場でやる作業船も日本にも世界にもありません。だいたいどれだけ工事が期間がかかるのか、予算がかかるのか全くわからない、設計図もできていない。仮に設計図ができたとしても玉城デニー知事は設計変更の承認をいたしません。二重三重に展望がない、それが今の埋め立ての現状ではないでしょうか。皆さん、これはにもかかわらず土砂を毎日投入しているのは沖縄県民の皆さんを諦めさせるためだけの政治工事と言わなければなりません。皆さん、土砂で民主主義を埋め立てることは決してできない、そのことを県民投票でおそらく沖縄県民の方は24日に
堂々と示してくれると思います。その時は皆さん、今度こそ沖縄県民の意思を尊重せよと、沖縄と連帯して全国から安倍政権に突きつけようではございませんか。嘘と強権でしかことを前に進められない、こんな政治は強さの表れではなくて破綻の証明です。しかし破綻しながら暴走するのが安倍政治です。最大の野望、9条を変えて日本を海外で戦争する、この野望は諦めておりません。本気です。海外の戦場に行くのは誰か、安倍総理は絶対行きません。行っても役に立ちません。自民党公明党の議員も絶対行かない。行くのは日本の若者たちですね。実際安倍首相は自衛官募集のために自治体から若者の名簿を強制的に召し上げる、そのためにも9条改憲が必要だと言い始めました。絶対に許してはならないと思います。参議院選挙チャンス、野党は1人区の一本化で投資合意をいたしました。政策の協議も職局長幹事長で進めることになっております。本気の共闘を成功させるために、どうか皆さん、野党は共闘、本気の共闘の後押しをよろしくお願いします。頑張りましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。県民投票勝利しよう。県民投票